今シーズンからタイガースの指揮を取ります。第30代阪神タイガース監督、岡田彰布。2週間前に咲いた東京の桜、その桜吹雪舞う戦いの舞台、東京ドーム。伝統の巨人阪神戦で今年のプロ野球セントラルリーグの幕が切って落とされます。史上最強打線を擁する巨人が、おととしの沢村賞投手上原をマウンドに送れば、去年のチャンピオン、21世紀のダイナマイト打線が完成した阪神は、最優秀選手井川で必勝を期します。さあ始球式です。打撃の神様、川上哲治さんです。背番号16は言わずと知れた巨人軍の永久欠番です。空振りです。その偉大なる先輩川上哲治さんの始球式が終わりまして、さあ2004年まもなく公式戦の開幕です。5年連続の開幕のマウンドになります。ジャイアンツでは斉藤正樹さんに並んで最多連続開幕投手ということになりました。お、外に少し曲げてきました。ごめんというふうに少し笑みがこぼれました。上原、昨年は3割4分堂々の首位打者です。三塁ゴロ、ここもボールをこぼした、一塁へワンバウンドすくい上げた。赤星が打って左中間、真ん中ワンバウンドヒットになりました。ランナー二塁に行きました。ワンアウトランナー二塁、オープンゲーム赤星のツーベースが出ました。少しでも高かったら檜山は外野フライはきちっと持っていきますからね、はい、低くでしょうね。ストレート打った、っセンターわずかに差し込まれていたか。赤星がホームに帰ってきます。タイガース1点先制。ふーっという大きい息を吐き出したのは上原。ストライク、見送り三振、なんとか1点でしのぎました。1回の表タイガース1点を先制しています。マウンド上はタイガース去年の20勝投手井川。打ち上げて内野フライはルーキー鳥谷。シングルハンドキャッチ。1回の裏ジャイアンツランナーを出しましたが得点がありません。巨人阪神の開幕戦1回終わりました。試合は4回の表まで終わって2対2の同点となりました。このレフト、どうだ、ボールの右か左か、どうだ、入った、西の一発、ジャイアンツ再び勝ち越し。レフトポール際に放り込みました。史上最長打線のリードオフマン、秋のキャンプにはキャプテンに指名されました西が、ホームランで3対2。
あ、そして鳥谷がバッターボックスに向かいます。ルーキーです。さあスナッシングと追い込まれて一つファールボールがありました。投球4球目三遊間、鳥谷プロ入り初ヒット、開幕戦でプロ入り初ヒットを打ちました。タイガースのゴールデンルーキー鳥谷、見事に開幕戦でヒットを打ちました。さあタイガースのチャンスが広がりました。これは星野さん、大事な場面で見事なバッティングです。ですね、スライダーはちょっと甘く入ってきましたけど、引っ掛けずに、ね、向こうに持っていきましたよね。はい、プロ入り初ヒットが記録されて、タイガースは同点のランナーがスコアリングポジションの2塁。ランナースタート、ライトへ、ライトへ、ライトへ、どうだどうだ、フェイスダイレクト、3ランナー3塁、4番ホームイン、ワンランナーは3塁ストップ、矢野は2塁へ、同点同点同点。ランナーがスタートを切って矢野は見事に打球を右方向に持っていきました。フェンスダイレクト、伝統の巨人阪神の開幕戦はまたしても同点になりました。怒涛の応援がレフト側三塁側から続いています。同点になりました。なおもワンアウト満塁、今岡ボールカウントノーツー。さあおそらく打ってくるでしょう。6点を取りました。6安打集中、8対3、差は5点。そしてマウンド上にはタイガース優勝へのセットアッパー安藤がマウンドに上がりました。右中間です。センター赤星、守備範囲が広いんです。ワンアウトになりました。ピッチャー返し、ピッチャー取りました。空振り三振、144キロストレート、8回へ終わりました。さあマウンドには、あー出てきました、ウィリアムスです。ピッチャーゴロ、セカンドゴロになりました。4-6-3、試合終了、試合終了です。2004年開幕戦、伝統の一戦は8対3、阪神が逆転で巨人を下しました。新監督、初陣は岡田阪神監督のもとに軍配が上がりました。選手を出迎えます新監督、初勝利おめでとうございます。 ありがとうございます。率直な気持ち聞かせてください。結果的に勝てたというのはね、もう一番本当嬉しいことで、いいスタートを切れたということで、本当選手に感謝しています。開幕戦の名前にふさわしく、序盤からとにかく手に汗握る展開、監督いかがでしたか。そう、どうですかね、やっぱり辛抱してればやっぱり後半ああいう展開になるっていう、ね、だから以外にしてもあんまり調子良くなかったですけどね。だからベンチの方 も落ち着いて、とにかくもう信頼して
行けるところまで投げさそうと、まあね、8回に本当に打線がつながって、ね、まあ、いい形のスタートを決めましたね。その8回一挙6点のシーンなんですが、去年までの強いタイガースが2004年今年もという姿でしたね。左バッターが、ね、左ピッチャーをよくこう打ってつないで、そうですね、まあ、去年見てるような形だったんですけどね、まあ、そううまくはいかないんですけどね、まあ、とにかく、ね、こうみんながやっぱり、ね、こう執念というか本当にボールに食らいついていって本当良かったです。あまり調子が良くなかったとおっしゃった井川ですけれども、この開幕戦を託したエースの井川についてお願いします。いやもう回ってこなかったらもう9回まで担当させるつもりだったし、まあ、そういう意味で、ね、ちょうどいいところで浜中も、ね、ちょうど今のところに行けたし、そういう意味では、ね、やっぱみんなこ う, うまく回ってつないでつないで、そういう意味では井川も、ね、勝ち星ついたので、ね、よかったですね。監督もジャイアンツ戦というのは弾みや勢いがつくという意味では全然違う一勝なんだということですが、今日のこの一勝いかがですか。そうですね、まあ、少しは楽になりますね、やっぱり一つ勝ったことで、まあ、選手もね、みんな人も出たし、そういう意味ではね、明日からもうちょっとこうね、平常心というかリラックスでできると思います。明日以降も頑張ってください。はい、どうもありがとうございます。岡田監督でした。